こんにちは。まあまずは、皆さんお久しぶりです。頭の中が全然整理できないんですけど、とりあえず、担当直入に言うと、僕の、過去の情報が、まあ、何者かによって、リークされました。はい、ついさっきのことだったんで今慌てて撮影をしてるんですけども、まあ、騒がれる前にちょっと皆さんに動画を通して、お伝えしたいなと思い、ということでですね、まあ、まず何の情報かというとですね、7年前ですね、僕今24歳なので、僕が当時高校2年生か3年生高校2年生かな、なんと、YouTube に映像として、残っておりました。とあるリスナーさんが、これ脇尾くんじゃないですかということでコメントいただきまして、また似てるやつだろうと。おかげさまでね、リプの方いっぱいいただくんですけど、8割方なんか脇尾くんさっきどこどこへ行きましたとか、結構僕いるらしいっす、世界に。だから結構このように多分僕のドッペルゲンガーはいっぱいいるんですよ。おかげさまで僕結構ハードモードな人生をね過ごさせていただいております。話がそれましたが、一回僕と一緒にこの映像見ましょう。多分皆さんだったら多分大丈夫だと思うんですけど、決して笑わないでください。そこだけはちょっと約束していただきたいなと。まずこの動画なんですが、オーソレミオ男子高校生オペラという、はい、映像なんですけども、こちら7年前で、再生回数731回と。投稿したやつはね、僕も特定しています。この方でですね、僕が中高同じあったサッカー部の友達なんですけど、まあ、こいつね先ほど連絡入れさせていただきました。多分結構大事めな音楽のテストで、まあ、オペラを歌うっていうテストがあったんですけど、多分それを友達が、まあ、ふざけて映像に残してたと。まあこれ7年越しのドッキリとなります。まあまあ見てみましょう。ということで見てみます。見させていただきます。いきます。皆さん、いや、ツッコミどころいっぱいあったと思うんですけど、この音楽の当時の先生って日本のオペラの界隈ではものすごく有名な人だったんです。本当に厳しい先生だったので、恩師みたいな先生なんですけども。もうコメント見てみるか。参考にします。これ俺の学校やん。しかもこの時厳しい、ほら書いてあんのよ。めちゃめちゃ厳しい先生で、で音楽のテストでどうかませるかみたいのを、みんなでね、なんか密かに裏で選手権みたいなことしてたんですよ。誰が一番かませるか選手権みたいなことしてて、このシーン、このシーンですね。このシーン、めちゃめちゃ手にカンペしてると。イタリア語で歌わなきゃいけないみたいな感じで、多分手にカンペしてるんですよね。アウトなんです。普通に、定額とかそんぐらいのレベルなんですよ。もうだから歌詞覚えてないもんね、もう。よく撮ったな、マジこいつも。ふざけすぎだな、マジで。いや、ちょっと、待って。めちゃめちゃがっつりさ、黒板にさ、俺の名前書いてあったんだ。もういいか、この名字は。いいよな。ごめんな、お前ら。お前らの名字されちゃったけど、モザイクだりいいから、ちょっと、ごめんな。いや、でも、いいビブラートかましてましたね。なんか、エモい。今この映像を見て。だから YouTube ってそれがいいよね。その分かりやすい情報として、視覚的な情報でさ、思い出が残ってるわけじゃん。7年越しのオーソレミオやっちゃう。オーソーレオソーレミオブナタテウォンタタテ。戦
スねえわ。まあということでですね、 SNS というのはですね、まあデジタルタトゥーとねよく言いますが、自分がマイナスになるようなね投稿というか、まあそういうのはね、まあ人を傷つける投稿というのは、やめましょうというあの啓発的な意味を込めた、今日の動画でした。オペラ挑戦したいなって気持ちはまだあるんで、ちょっとオペラ関係者もし、見ていただけたらちょっと一緒に歌わせてください。なんかそういうなんかお仕事をくださいということでですね、また、次回の動画でお会いしましょう。グラッツェ。